息子バキ、退屈で埋め尽くされた俺の生涯に。わー、背中がオーガだ。クレイジー。生きろ、良き夜をありがとう。打撃を打ち込む。俺の全てを出し切ったって勝てるわけはない。もういいや、もう十分だ。続けるのか？でもさ、直接それを親父の口から聞かれるとさすがに。え、誰？迷ったか、半馬雄一郎。おじいちゃん？変わらん。我が子相手に手こずる我が子、バキちゃんや。あ、はい。勝てるぜ、お前。見えたか、あの何が。雄一郎の前にアメリカに勝った男じゃ、半馬雄一郎。雄一郎のジップじゃ。太平洋戦争、沖縄戦、米軍による沖縄上陸開始から周囲1キロメートルにも満たない沖縄本島北東、そんな小さな空間に延べにして実に1000トンを超える弾薬を使用しておる。半馬雄一郎ただ一人に対してじゃ。島の形状が変わるほどの攻撃を加え上陸。いたのは遺体として運ぶはずだった日本人。その右手には不自然に首を折り曲げられた最後尾の隊員がぶら下げられていたという。あろうことかジェームスが最高司令官マッカーサー元帥に原子力爆弾の使用許可を申請した。作戦中止を命じられたその夜、衝撃音を耳にした隊員たちが目にしたものは、甲板に深々と突き刺さったジェームス少将の亡骸だった。今まさに悠々と立ち去ろうとする凶悪極まる鬼の姿を、一体どんなパワーで叩きつけられたのか。2000名を超える全乗員、彼らが甲板に集まるまで鬼は身を隠していたのだ。ものの数分で全乗員が国を代表する機関アイオワを捨てたのじゃ。アメリカに勝ったと言われたところで致し方あるまい。消えやがった。懐かしい面を見て思い出しちまった。親父の得意技だ。